皆さんこんにちは。今日はですね、とっておきのお家での武器を用意しました。これです。クレイツのホリスティックキュアレシピドライヤーです。これ何がすごいかというと、まず髪の毛が乾くのがめちゃくちゃ早いです。でそれから髪の毛にいい光線っていうのがずっと出ているので、髪の毛への仕上がりがサラサラになります。でちょっと実践でこのウィッグで乾かしていきたいと思います。じゃあやっていきますね。まず使い方です。スイッチここですね。ここを長押ししてください。そしたら赤いランプ光りますので、これが、エアリーモード速乾タイプです。でこれで一時乾かしていきますんで、いきます。風量は結構強いです。でテラヘルツの光線が出てて、ずっと水分をビシッとさせるので乾くのがめちゃくちゃ早いです。でなんか美容師さんとかこのウィッグ触ったことある人とかは分かると思うんですけど、ウィッグって結構髪の毛ガシガシになっちゃったりとか絡まっちゃったりとかするんですけど、それが結構なかったり、この辺がいい感じで乾いてきます。ある程度半分は乾いてきましたね。もう今ほとんど乾いてしまいました。じゃあ次はモードを変えます。今度髪の毛に水分を与えるモードです。今ここ赤い光になってるんですけど、ここをボタンを押します。青くなりましたね。青くなったらこれモイストモードといって水分補給をしてくれる風です。これで開けていきます。これほとんど仕上げです。こっちのモードにすると少し乾きにくくなるので、ほとんど乾いてからでいいです。水分を与えていきます。大体この時点でさっき膨らんでたのが多分かなり収まってはきてると思います。はい、でここからですね。
最後の仕上げ、このドライヤーの最大の特徴と言っていいキュアモード今からやっていきます。スイッチ入れます。で今度ここハイローキュアって書いてるんですけど、ここを2回押してください。そしたら赤と青に光ります。で音が何もしないですよね。でもこれ実はちょっと出てるんですよ。風ちょっと出てるでしょ。はい、綺麗な風が出てます。でこれを髪の毛全体に当てていきます。見ててください。半分だけにしましょう。から本文をやりましたけれども、広がりが全然違うんじゃないかな。もちろん手触りも全然違う。でこれで半分仕上げました。で作りますね。こっち引っかかりますよね。引っかかります。こっち側かからないです。サラサラです。多分広がり方も収まり方が多分違うのかな。こっちの方が収まってますね。まあでもドライヤーだけでもかなりサラサラにはなるんですけど、よっぽどなります、こっちは。で、12月に発売して、1月でちょっとコロナの影響で欠品してたんですけど、今日からまた再販になりましたので、予約お待ちしております。以上です。